その程度でこの私に立ち向かうとはいい度胸だ。ここは通してもらう。こちらへ。俺の名はテイラー。ここは一歩も通さん。これ以上進ませるわけにはいきません。無駄な抵抗はやめることだな。我が力見せ。王子、早く。何をしているレディ。皆の戦いを無駄にする気か。畳みかける。くらいでやっ。コッセル、お前も年だ。大丈夫です。まだまだ若い者には負けませんって。あまり年寄りをいじめるものでは。抵抗しても無駄だ。
強くなったことを実感するな。バカめ。いい感じよ。どうしても無駄だ。かの者の傷を癒したまえ。俺に耐えられるか。
くるようだ。